フェイスシールドの価格がじゃんじゃん下落しとるよ。リタイアメントビザを停止しました。ミスユニバースはめんこいね。結局フィルヘルスなんですよ。アイナコーエドワーです。いや今日も曇っちょるね。今日は風が強めとなっておりますよと。皆さんフィリピンしてますか？いや今日も涼しいですね。うん、こういう天気嫌じゃないね。さて今何度かなと、29度、涼しめ。ほんで湿度がね 72% ですね。かなり高めですね。ほいで昨日の感染者数ですが2223人ですね。だいたい落ち着いてきましたね、2000人台にね。これでねアクティブケースは 35,015 人ですね。ほいでねこれで全ての合計が37万28人ですね。で回復者がね 14,944 人でね、亡くなった人がね43人ですね。回復者がね 15,000 人ぐらい出ましたね。だもんでねアクティブケースが 35,000 人ちゅうことですね。いやこれからもねもっとバインバイン増えてほしいもんですね。ほんでねチャンネル2フィリピンしてますか、こっちの方もね、お頼もうします。リンク先はね、下に貼っちょりますけんねと。あ、こないだのね、マリキナ散歩、あれええ感じやったでしょ。あそこの商店街はね、なかなか歩き応えがありますよ。僕もね、30分ぐらいあの辺歩いたんですけどね、まあ多分ね、全部はね、歩ききれてないですね。ほいでね、Twitter もやっちょりますけんねと。こっちの方はね、プライベートショットなんかもね、ポストしちょりますよ。今日のニュースの情報元は PTB、GMA、CNN、イスコマリノ市長の YouTube チャンネルからになります。今日のアドニュース。実はね、昨日ディビソリアへ行ってきたんですね。で、前にね、エドチャンネル2にね、ポストした動画の時よりもね、かなり人がおりましたね。ほいでね、もう子供たちのオンラインクラスが始まっておるでしょう。だもんでね、ノートやらそういったものをね、買いに来ておるお母さんでいっぱいでしたね。フェイスシールドありますでしょう。前に行った時はね、確かね、10ペソぐらいやったと思うんですよ。それがね、8ペソになりまして、で、まあ7ペソになりましてって感じやったでしょう。で、7ペソの時にね、3つ買えば20ペソってやっておったんですよね。それがね、昨日は何ぼになっておったと思いますか。さらに安くなっておりましたよ。なんとね、5ペソになっておりました。こんな感じどす。どてらいところまで落ちてきておりますね。これはまだまだ落ちるんでしょうかね。大量に買えばね、1個4ペソでね、以前も売ってましたからね。多分ね、1個3ペソぐらいまではね、下がるのかもしれませんね。中国ではね、今も大量に作られてフィリピンへ送っておるんでしょうね。これのせいでね、やっぱあんま売れてないんですね。結局ね、みんながみんな同じものをね、売ってどんどん安くなっていきますからね。うちの近所の道端でもね、もうすでに10ペソぐらいで売ってましたからね。この間のね、マリキナでも確か1個10ペソぐらいでしたよね。これがね、フィリピン人の悪いところですね。みんながみんなね、同じとこで同じもんを売るもんやから売れへんと。他とは違うことをやろうちゅうようなね、考え方にはならない人ばっかりですからね。ほんでね、現在フィリピンには台風が来ちょります。え？また？って感じでしょう。先週も来てましてね、まあ去ったとお伝えしましたでしょう。ほいでもね、フィリピンにはよう台風が来るんですよ。この間もね、ケソン州の方の洪水のね、動画を紹介しましたよね。あんな感じでね、場所によったらまた洪水をしておるようです。これでね、昨日の夜なんかはね、うちでもね、もうずーっと雨が降っちゃりましたね。で、風も結構強かったですしね。ちょっとね、寒かったですからね。昨日の夜はね、20度ちょっとぐらいしかなかったですからね。ほいで今日はね、雨も降ってはないですが、実はね、さっきちょっとね、出かけておったんですがね、風はね、ちょっと強めですね。今もあそこのね、ココナッツの木がね、こう揺れておりますからね。でまあ日本もね、台風が結構多めでしょう。だいたいね、フィリピンの後ってね、台湾のあたり行きまして、で日本のあたり行くんですよね。
で、この台風はね、現在、オキシデンタルミンドロのあたりにおるようですね。まあ、ダモンでね、有名なところで言いますと、プエルトガレーラあたりですかね。この台風でね、いっちゃん被害を受けておるのがね、ビコールのあたりみたいですね。ビコールって言いますとね、レガスピとか、ナガとか、あの辺ですね。まあ、ちょっとピリ辛のね、ビコールエクスプレスってフィリピン料理ありますでしょう。あれはね、このビコール地方の料理ですね。フィリピン料理にはね、珍しく辛めとなっておりますからね。あれがね、美味しいっていう話はまあ置いといてと。しかもね、この台風でインターネットにもね、影響を与えておるようです。シグナルをね、やっぱりこうちゃんと掴まないみたいですね。これでね、たくさんのエリアでね、オンラインクラスも中止になっておるようですね。だから子供たちは大変ですね。学校にも行けないと。で、オンラインクラスもできないと。えらこっちゃっちゅうことですね。これはね、インターネットのさらなる改善が求められますね。フィリピンってね、何にもなくてもね、停電はね、急にするんですよ。で、インターネットはね、急にゼロになるんですね。インターネットがね、遅くなるっちゅうならね、まだええんですがね、ゼロですからね。いやー、これには参りますね。僕もね、これのせいでね、何回か動画をポストできなかったこともありましたからね。覚えちょる？それ嫌のにね、インターネット料金は一丁前ですからね、フィリピンって。で、この間のね、バクラーランマーケットの散歩の時もそうやったでしょう。ライブ中もね、かなり途切れ途切れになっておりましたでしょう。したっけね、下手にライブもできやしないってことですね。ほいでね、リタイアメントビザありましたね。あれでね、問題が上がってきておるとね、紹介をしましたでしょう。で、フィリピンのリタイアメントビザはね、35歳以上なら取ることができるんですね。ほいってもね、これに上院議員から疑問の声が上がっておるんですね。このリタイアメントビザっていうのはね、フィリピン退職庁 PRA がね、出しておるんですね。ほいでまあ簡単に言いますとね、35歳以上でね、フィリピンに投資をすれば、このビザを取ることができるわけですね。まあ永住権なんて呼ばれ方もしておるやつですね。で、リタイアメントビザの説明をするね、動画はね、下にリンク先をね、貼っておりますのでね、そちらをどうぞと。ほいでね、このリタイアメントビザは現在、7万20人の人がね、持っておるようなんですよ。この7万20人のうち、2万7678人が中国人みたいなんですよ。で、このリタイアメントビザを持っておる中国人の中で、かなりの数の人たちがね、若い人たちらしいんですね。だもんでね、まあ多分30代ばっかりなんでしょうね。しかもね、ポゴで働いておるんですね。ポゴっちゅうのは何ですか？まあ僕がね、よく紹介しておるやつですね。ポゴっちゅうのはね、中国人向けのオンラインギャンブリングのことですね。このポゴがね、尋常はないほどに儲かるんですね。しかもね、中国ではオンラインギャンブルが禁止らしいですから、こうやってね、海外の他の国へ行くんですね。フィリピンとかそういうところ来てね、やっておるっちゅうわけなんですよ。せやからね、お金になるもんやから、たくさんの中国人がこのポゴに関わりたいんですよ。働きたいんですよ。ほいでもね、実際のところね、このポゴもね、合法でちゃんと許可を取ってやっておるところもありますが、違法でね、やっちょるも多いんですね。これでね、上院議員はリタイアメントビザを持っておる中国人にね、かなり警戒をしておるっちゅうわけですね。上院議員はね、35歳からリタイアメントビザを取れること自体がなんやおかしないかってね、PRA に言っておるんですね。しかもね、PRA はリタイアメントビザを与えたら、その後はね、彼らがフィリピンで何をやっておるのかとか、そういったこともね、全く把握をしてないようです。これもね、上院議員は問題視しておりましたね。これでね、PRA 側はね、明確な回答をね、上院議員にできてなかったんですね。これがね、まあ先週のことやったんですよ。ここまでお伝えしましたよね。ほいで、現在このリタイアメントビザですが、発給をね、停止しましたね。これでね、フィリピンの法律なんかと照らし合わせまして、もっかいね、しっかりと見直されるようです。この PRA 側のディレクターですが、もともとはね、BI におった人なんですよ。まあ BI っていうのはイミグレーションですね。それやのにね、ビザ関連についてもね、もう全然知識がなかったようですね。勝手にね、なんやいろいろと決めておったんだそうです。ほいでね、PRA は BI の方ともね、連携ができてなかったもんやから、イミグレーションオフィサー側もね、リタイアメントビザについてあんまりね、理解をしてなかったみたいですね。だもんでね、今後は少なくともね、年齢は35歳以上にはならんでしょうね。普通にね、リタイアするって考えた時に、
35歳っていうのはね、確かにおかしいですからね。まあ、早くてもね、50歳ぐらいからっていうふうにね、僕は思いますけどね。まあ、これは何歳からになるんでしょうね。まあ、あとは内容ですよね。今回の話し合いで、リタイアメントビザはね、大幅に変更されるってことにはなると思いますね。それをね、上院議員は求めておるわけですから。で、やっぱり上院議員はね、中国人に警戒をしておるんですよ。これ何万人も持っておるでしょう。フィリピンの将来を憂いておるわけですね。ちなみにね、日本人で何人がこのリタイアメントビザを持っちょると思いますか？正解はですね、4016人がね、このリタイアメントビザを持っちょるようです。これがね、どう変更されるんでしょうね。リタイアメントビザってね、大概自分では取りませんからね。エージェントを通して取ってるはずですから、エージェントなんかはね、今回のことなんかを理解しておるんでしょうかね。ちなみにね、リタイアメントビザを持っておるのは全員で7万20人でしょう。ほいで、中国人が2万7678人なんですよ。ほんで、その次が韓国人で1万4144人のようです。ほいで、その次がインド人で6120人。ほいで、台湾人4851人。で、日本人4016人。で、アメリカ人3704人。というような感じのようですね。今後ね、リタイアメントビザを取ろうなんて思うちょる人はね、よう考えた方がええでしょうね。ほいでね、フィリピンのミス・ユニバースがね、決定したようですよ。ふっ？これがね、いろいろシティ出身のラビア・マティオさんという女性ですね。この女性どす。めんこいですね。これはね、10月25日、まあ昨日ですね、バギオシティのカントリークラブでね、開催されてたみたいですね。このラビア・マティオさんですが、フィジカルテラピーをね、学んでおったようで、コムラウデやったみたいですね。まあ、コムラウデっちゅうのはね、かなり優秀な人ってことなんですよ。まあ、彩色兼備っちゅうんでしょうかね。めんこい上に頭もええっちことですね。この時にね、クエスチョン&アンサーっちゅうのがまああるんですよ。これがね、まあ、質疑応答っていうんですかね。この時のね、彼女のアンサーもね、まあかなりのもんでしたね。このラビア・マティオさんのね、頭の良さはね、尋常ではないですよ。さすがコムラウデって感じですね。しかもね、あんなところでプレッシャーもものすごい中でね、やっておることですから。しかもね、この彼女は貧しい家の出身みたいですね。そしてね、現在観光ビザでね、フィリピンにおる人おりますよね。この人たちがね、フィリピンを出る場合、事前にね、検査を受ける必要があったんですよね、以前はね。ほいでもね、これが11月1日から検査を受けなくても良くなるそうです。だもんでね、フィリピンを出国するときは以前通りの感じで出国ができるってことにはなりますね。だがしかし、これはね、ちょっと変更されるような気がしますね。受け入れる側のね、国がそれを許可してないとね、そもそもこれは無理ですしね。だもんでね、まあこれは受け入れる側の国次第ってことですね。いや、ちょっと喉が渇きましたよ。ルイボスティー。ほんでね、フィリピン赤十字ですが、現在ね、どえらいことになっちゃおりますよ。このフィリピン赤十字がね、PCR テストをやっておるんですね。ほいで、フィルヘルス加入者はね、条件次第ですが、PCR テストをね、無料で受けることができるんですね。これでね、入院しておる人たちなんかは、無料でね、PCR テストを受けておったんですね。ほいでね、フィリピン赤十字のどえらいことですが、フィルヘルスの汚職ありましたでしょう。あれのせいでね、フィルヘルスからフィリピン赤十字にね、お金が支払われてないんですね。この額もね、なかなかもんげえことになってきております。これの総額が11億ペソにもなるようですね。だもんでね、日本円で20億円以上になりますよね。これがね、フィルヘルスからフィリピン赤十字にね、まだ支払えてないようで、このままやとね、フィリピン赤十字の運営自体がね、かなり厳しくなるようですね。まあ、ちゅうかもうなっておるようなんですけどね。これでね、フィリピン赤十字のね、チェアマンのゴードン上院議員はね、嘆いておりますね。ほいで今日ね、フィルヘルスは11億ペソのうち9億3000万ペソをね、支払う予定ですが、これもね、まだわかんない状態みたいですね。で、フィリピン赤十字にはね、もうテストキット自体のね、在庫がかなり少なくなってきておるようなんですよ。だもんでね、もしもフィルヘルスが9億3000万ペソをね、今日中にフィリピン赤十字に支払うことができれば、
テストキットをね、さらにストックできるようですね。ほいでもね、そもそもフィルヘルスにね、どれだけのお金が残っておるのかもわかりませんでしょう。このフィルヘルスの汚職額もね、日本円で推定で3000億円以上ですからね。これがね、何年間にもわたってね、行われてきておったんですからね。せやからね、実際のところ、どれほどのお金がね、フィルヘルスに残っておるのかもね、フィルヘルス自身がね、わかってないと思いますからね。そっちの方もね、現在は調査中ですが、何年にもわたってのことですからね、かなり苦戦をしておるようですね。ドゥテルテ大統領がね、送りましたあのダンテ・ゲランさんにはね、しんどいところでしょうがね、頑張ってもらいたいですね。このね、ダンテ・ゲランさんに代わりまして、フィルヘルスの内部はね、かなり変わってはきておりますからね。まあこれからもね、かなり苦戦はするでしょうけどね。フィルヘルス側はね、やべえってことでね、証拠隠滅なんかもやっちゃいましたしね。ほいでね、フィリピン赤十字の話に戻りまして、OFW おりますでしょう。海外で働くフィリピン人のことですね。この OFW はね、条件次第でマニラ空港でのね、PCR テストがね、無料になるんですよ。しかもこれがね、感染者が少ない国からのね、フィリピンへの帰国者は、マニラ空港での検査はね、なしにするようですね。ローリスクにね、分類されておる国が対象のようですね。ほいでもね、フィリピンでの感染拡大は OFW が原因でしたからね。で、これでね、やっぱりですが、反対する声も上がってきておるんですね。まだ早すぎるんちゃうか言うてね。で、これがね、フィリピン赤十字にテストキットがないからじゃないのかっちゅうのがね、言われておりますね。ほいでもね、保健省 DOH の発表によりますと、これはね、フィリピン赤十字のね、テストキット不足が原因ではないとは言っちゃおりますね。規制の緩和の一環やと言うておりますね。ほいでもね、これでまた感染者が出た場合はね、すぐに元に戻すでしょうね。規制のね、緩和っていうのはまあええですが、無理なことはね、やめた方がええですからね。ほいでね、国際結婚とか、そういうので海外で暮らすフィリピン人が、規制とかね、そういうのでフィリピンに帰ってきた場合は、実費でね、マニラ空港で PCR テストを受けるんですよ。この実費のね、額が3500ペソらしいんですよ。だもんでね、日本円で7000円ちょっとぐらいでしょうかね。それやのにね、人によったらこの PCR テストの時に1万ペソを取られたりしておるようです。1万ペソってね、日本円で2万円以上ですからね。これは完全にね、高杉晋作ですね。これもまたね、なんか嫌な予感がしますよね。これでね、1万ペソを取られた人たちは、フィリピン赤十字にね、コンプレインをしておるんですよ。なぜかって知らざあ言って聞かせやしょ。マニラ空港でのね、PCR テストをやっておるのはね、このフィリピン赤十字ですからね。これでね、チェアマンのゴードン上院議員はね、なんでマニラ空港でのね、PCR テストでね、1万ペソも取っておるのかをね、調査中のようですね。まあほんまはね、3500ペソのはずですからね。これでまたね、不正汚職がね、バッキューンとまあ出てくるでしょうね。これは完全にね、空港職員がいらんことをやっておるような気がしますよね。マニラ空港ではね、イミグレーションオフィサーのね、不正汚職が明らかになりましたでしょう。ほいで空港で働く人たちなんかもね、誰も彼もがね、不正汚職をやっておるんでしょうかね。以前もね、ありましたでしょう。数年前にね、話題になりましたけど、旅行者のね、荷物にね、バッキューンのね、玉を忍ばせてね、これをね、あ、これはなんだっちゅうてね、黙っとってやるから、お金ってね、請求するってやつですね。こんなん多いですからね、フィリピンはね。フィリピンから汚職をなくすのはね、難しいですね。まあ、ほいでもね、こうやってね、公になってきちょるってことがね、大事なんですよ。今までやとね、表にすら出てきてなかったことですからね。こうやってね、表に出ることで、こういうのをなくしていこうちゅう風になりますからね。いきなりね、すべての汚職をなくすことなんかできないですから。やっぱりね、こう、少しずつ、少しずつですね。ベイビーステップスなわけですよ。何事もね、すぐにはなせませんからね。ほいで、これでね、フィリピン人一人一人の意識が変わっていけばね、フィリピンが変わる日もね、じゃんじゃん早くなっていくっちゅうことですね。これはね、まあ尋常やなく難しいことですが、不可能ではないでしょうね。フィリピンにもね、汚職なんかが大嫌いな政治家もね、出てきておるでしょ。チャンネル登録を頼もうします。それでは、お後がよろしいようで。